ママがいない日が続いておりますからね。寂しいよね。ほんとね、すず。嬉しいね。あれ、入っちゃった。甘えん坊ハウスに入っちゃった。よし、お邪魔しまーす。よいしょ。甘えん坊ハウスだよ。みんな、ほら、見て、ドアを閉めちゃえばもう、二人きりの空間ができちゃった。どうしよう。嬉しいんじゃない？大丈夫だ。入れないから大丈夫だよ。この甘えん坊ハウスは入れないんだよ。めっちゃ切れてんじゃん。やつかも。平気だよ。入れないようにできてるんだよ。出たいの？ああ、すごい。この斜めの出口からそのままジアイーノに乗って押すな。ジアイーノ、ほら、どうだ、この煙突から入るか。じゃあ煙突。いて、何いてピュン。あ、怖い。なんでそんな怒られなきゃいけないんだ俺は。煙突いて、煙突、あ、怖い。何やってんのこの人。煙突いて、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 煙突パンチいて、いて。あーねえ、ダメよ。もうやめてください。何しろこいつは。ここにいるよ。あ、入り口だよ。ここに入り口あったよ。入んないんかーい。ピュンシャッピュン。いて。入りたいの？甘えん坊ハウスに。甘えん坊ハウスに入りたいの？違う、ここから入ったら、違う、ここから入ったら痛い。こっちから今度こっちからもやってくるし、痛い。何このハウス、ホラーハウスになっちゃったじゃん。甘えん坊いた。なんだよ。こっちはいた。もうすごいですねこの人。今日さ半端ないんだけど。うわ、何もやってないのに殴ってきたし。こっちもあるよーで。いろんなとこに穴があるんだよ。こっちもあるよー。いて。あ、フラッシュ、なぜかフラッシュ叩かれた。どうやって押したの？いた。痛いよ。何をしてる？もちろん何してる？それ持ち上げる？大丈夫？切れない？よし、じゃあこの出るか。この狭い入り口から。やりすぎじゃない？大丈夫だよ。よいしょ、待って。よいしょ。凍ってたから。あれ、電源切れちゃったでしょ。よし、降りてください。ニャンじゃないよ。よいしょ。